안녕하세요. 안녕하세요. 안녕하하세요 안녕하세요. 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 안요 안녕하세요. 안녕하세있안녕요안녕하요안녕요 안녕하세요. 안녕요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 안요 すごい、たくさんの方が。のやっぱちっという、ね、ことで、えー、それではね、早速、今日の <laughs> 企画なんですが、えっ、ー、とですね、まあ、ママが10年ということで。 えー、10年といえばままあ、まあ、たくさんの賞を取ったアーティストの方々がいらっしゃいますのでねここにいらっしゃる方にね聞いてみて答えてくださった方にぜひともプレゼントを差し上げようと思いますのでそれではやっていきましょうカ、はいちゃんこの時僕はまだ気づいていなかったいや気づいていないふりをしていたのかもしれない 2018ママファンスチョイスインジャパンママそれは韓国が誇るアジア最大級の音楽受賞式そうここにいるお客さんは K-POP に関心があることが紐づけられるなのに我輩もスタッフもクイズ全問正解には1二時間はかかると思っていたふっ <laughs> 東大元暮らしとはまさにこのことだなザイガルニック効果のせいか 今でも鮮明に覚えている説明しようツイガルニック効果とはうまくいった出来事よりもうまくいかなかった出来事の方がより強く印象に残るということである主に中二病の人が使うので皆さんは覚える必要ないのであるつまりここにいる人たちにとって k p o p に関するクイズは朝飯前なのだここでですね今皆さんに すごい今もう写真の嵐なんですが今日はあの皆さんにちょっとプレゼントを用意しましてもし当てた方にねぜひともプレゼントをお渡ししたいなと思いますまあ、簡単なところからいきますかね2011年の女性最優秀賞といえば何でしょうかどのグループでしょうかご存知の方いますかねヒントは あ正解です,解ですはい、じゃあ今度は20年2011年の男性最優秀賞ご存知でしょうか2011年の男性最優秀賞ヒントはあスーパーパジュニアそしたらですね次2012年、えー、今年のみんなも知ってるのがあるんですけれども あの男の人です。ソロです。<ー>ヒントは、サングラスをかけています。はい、おっあっ、ああ,あ,あ,あそこ、手をあげてるで。<ー>はい、正解です。あ、ごめんごめん。<laughs> 次はですね、2012年の男性グループ最優秀パフォーマンス賞なんですけれども、もうこれだけで分かる方かいらっしゃいかな。ヒントはですね、あ ちょっと違うえっと僕の僕の大好きなグループのとある曲ですいきますよ <laughs> <laughs> おシャーロックシャロックはい正解ですはいあ、シャーロックですよシャーロックってかくはお二方とも <laughs> <laughs> 次は2013年のえ新人女性グループ賞なんですけれどもえヒントいきますね はい正解でーす次はですね2014年度の男性グループ最優秀賞です宇宙規模の男性グループあっはい次はですね<金>ちょっと待ってね <laughs> 2015年その 女性新人グループを一、はい、回戻って2009年に女性グループなんですけどヒントは4人組ですはいあ惜しいはいどうぞ次は正解すごいもう4人でわかるない4人で次はまた同じ2009年の女性のダンス音楽賞、うん、ヒントは おフルダンスですおあっ早い2011年の女性新人グループ賞正解おぉしたの<い> <laughs> それでは次はですね2015年の男性新人賞のグループなんですけど分かりますかね今日本でもすごいもう人気のグループですね ヒントは相手トーマシーと愛の手紙はいアイ,コアイコン正解でーす次はですね2016年今年の歌最優秀賞かなえー、女性グループで曲名を当ててください踊りますよ、はい、おっ、はいチャップはい正解でーす2016年の次世代アジアアーティスト賞女性部門これ4人の女性グループなんですけどはい ピ <laughs>、はい、ンクおプレイピンク正解 <laughs> おすごい最後2017年もう最近ですね去年ですねの今年の歌手賞といえばもちろんはいお正解です <laughs> 以上ではい終わりとなりますすごいですねもう年度で分かるのすごいですね <laughs> ライブも皆さん見られると思うので是非とも楽しんでいってください以上ひ o くでしたじゃあねー ここれでで、で写真を撮ろういうこととと <laughs> あ、うううなさんん一緒にろいいりがとうございますはいということでママ見てきました。 本当はね、ママの会場出たすぐにね、気持ちのボルテージが最大に高まっている時に、こういうレポを取りたかったんですけども、さすがにちょっとね、他のお客さんもいらっしゃるのでご迷惑になるかなと思って一旦ね。いや、あの、まず、ママのステージ、豪華すぎひん。<laughs> ママ全体的に僕がすごいなって今回思ったのが、ステージの上側に、 映像を映したり何か物が光ったりとかっていうのはよく見るんですけどステージの床側もあんなに全面 LED なのか何だろう上も下も演出で真上からも演出でなんかもう 3D を通り越してんか 4D みたいな <laughs> 個人的にちょっとレビューをするとですねワンは僕はあのゆなさんが一番推しですね僕の中ではいやラビアンローズをね直接この目で見たのはいや 本当に良かったそしてみんな細い細すぎて心配になるあとはまあ、同じ女性部門で言ったら TWICE もやっぱりすごいですねなんかもう TWICE は貫禄がありすぎて <laughs> だって2015年に新人そしてワンワンいやちょっと泣いちゃいましたねステージ見ながらつい最近出たポンパラン の曲は僕本当にあれ好きですね。もう電車で移動中もずっと聴いてるぐらいの。本当に歌詞がすごく好きなんですよ。そして10時過ぎに行われた。bts あの手なんなん？こうなんかボアボアってすごいと思って。 もももうそれれだけでもでも最初あ CG かと思いましたよどうやって空間に CG 出してんだろうと思ったぐらい何よりフェイクラブすごかったですねいややっぱパフォーマンスといい歌といい BTS が出た時の歓声も相当すごかったし聞いたしんですけれども約半分近くは BTS のファンの人だったらしいですねそれもそれでやっぱ BTS の AMI というファンダムの世界規模 を知らせる、韓国が誇る本当にトップオブアーティストですよねいや、あれは見なきゃ損って言ってもいいぐらい本当に価値あるものだと思いますねいや、素晴らしかったですありがとうございました